32、失意の旅立ち。安息日の翌日、一日の仕事を終えたクローパス家の息子たちは山へ出かけていった。マリアはただ一人、その日の疲れを癒すために入り口のところで座っていた。泥まみれになった一人の男が彼女の方へ近づいてきた。近くまで来た時、その顔を見ただけでかなり衰弱していることが分かった。それで彼女は何も言わず家の中に入れ、水がめを持ってきて足を洗ってやり、黙って彼の前にパンとブドウ酒を準備した。他の女ならきっと何も言わないこの男を責めるに違いない。しかしマリア・クローパスは疲れ切った彼の顔を見て、実際の年齢よりも10年以上老け込んでいるように思った。彼女は尋ねることを遠慮していた。男は悲しみに打ちひしがれたイエスであった。イエスが再び旅行用の杖を手に取り、靴を履こうとすると、マリアはもう我慢ができず、彼の元に駆け寄って叫んだ。待ちなさい、イエスよ。私が食料を袋に詰め、靴の紐を修繕するまで待ちなさい。彼女はエリコへの危険な旅がどうであったのか知りたかったけれども、何も聞かず黙々と旅立ちの支度を始めていた。それがかえってイエスの閉ざされていた心を慰めた。イエスは後ろを振り返って言った。こんなによくしてくださったことを感謝しています。特に何にも聞かないで、私の痛みに触れようとされなかったことを嬉しく思います。私の悲しみがあまりにも深すぎて、何も語れないのです。本当にごめんなさいね。後になって彼女は、夫クローパスに語ったことによれば、この時彼が味わった虐殺の光景は、彼が生まれて初めて体験したもので、この時から彼の性格が変わってしまったという。今までの明るい性格が、彼の青春とともにすっかり消されてしまったのである。人間不信に陥ったイエスは、二度と熱心党の輩に巻き込まれないようにエジプトへ行き、伝道の書、旧約聖書の冒頭に記されている言葉。伝道者は言う、空の空、空の空、一切は空である。という意味を知るために旅立っていった。もしもこの世がこの言葉通りならば、彼は世を捨て、先の貧者のようになり、神との交わりだけに専念し、二度と人間とは接触しないことを心に決めていた。叔母にあたるマリア・クローパスにとって、イエスは自分の子供よりも大切な存在であった。彼女は温かい言葉でイエスを包み、海外しく旅の支度をして、頬に接吻した。旅の安全を祈りながら、イエスは月の出る頃に旅立っていった。マリアは長い間イエスの後ろ姿を見送っていた。その後、主人のクローパスがナザレから帰ってきた。マリアはイエスがエジプトへ行ったことを話した。虐殺事件に巻き込まれるよりは、いち早くガリラヤから出て行く方が良いと語り合った。